剣道第3試合場女子の部大阪府警察山崎選手対京都府警察尾崎選手の試合は大阪府警察山崎選手の勝ちとなり、準々決勝戦進出が決まりました。試合結果をお知らせします。柔道第3試合会場73キロ級 山口県警山本選手対兵庫県警松山選手の試合は、兵庫県警察松山選手の勝ちとなり、準決勝戦の進出が決まりました。試合結果をお知らせします。柔道第2試合場63キロ級兵庫県警察溝下選手対福岡県警察青野選手の試合は、福岡県警察青野選手の勝ちとなり、準決勝進出が決まりました。柔道第4試合場81キロ級京都府警察村上選手対千葉県警察細谷選手の試合は、